韓国の大統領は北朝鮮と関係の深い社会主義国ビルマを訪問しました。アジア太平洋5カ国歴訪の第一歩で主要閣僚が随行しました。最初の公式行事はビルマ独立の英雄を祀ったアウンサンビョーの参拝。この爆発でジョジャクシュン副首相、リハンシャク外相ら閣僚4人を含む17人が亡くなりました。前途漢大統領の積極外交はその出だしで頓挫しました。わずか2分の差で危うく難を逃れた前途漢大統領は急遽帰国。爆弾テロは北朝鮮の犯行だと断定しました。만약또다시이와같은도발이있을때에는반드시그에상응하는힘의응징을각오해야한다는것을북한김일성집단에게엄중하게경고해두는바입니다この葬儀が行われていた時、南北両軍が戦闘準備態勢に入ったと伝えられました。北朝鮮は爆弾テロとの関わりを否定しています。しかしビルマ政府は北朝鮮特殊工作部隊の犯行と断定し、友好国北朝鮮との国交を断絶しました。レーガン大統領が38度線を訪れたのはこの直後です。韓国の安全は米国の安全に直結すると強調、同時に韓国の自制を求めました。